ざるあのカルチョさんの2時間行ってきたんですけど、ちょっとレベルが高くてちょっとついていかなかったんでしょうね。ミスめっちゃしちゃって、でミスで点に繋がっちゃうっていう、感じになりで、まあ、1時間ごとにチーム分けして、2チーム目のなんかもうフィジカルがもうすごい人で、かつなんかもうそのシュートがもう決定力半端ない人がいて、いやめっちゃすごいわ。あれってどのぐらいのレベルなんだろう。まあね、プロじゃないからあれでも、まあ、まあたまにプロ混じったりとかもするけど、まあでもあれでどのぐらいのレベルなんだろう。とってもなく分かった。もうだからその人前にいるから、とりあえずその人がもうしかも右でも左でも決めるからすごいわ。いや本当に、いややっぱもうそのレベル、いやめっちゃ楽しかった。やっぱうまい、そう、いや本当にね。でなんかエンジョイの方のもうやっぱりみんなうまいんですよ。レベルめっちゃ高いわ。全然ダメだった。正直全然、まあてかする、まあでもコートはそんな大きくないから、まあレベルは結構もう普通にイージーなパスミスで結構失点になっちゃったんで、てかまあ一番下でその、まあ普通に考えてパス出して上がったら、まあ普通にそこでカットされたらそれなん真ん中にはたいて、まあでも上がっちゃいけないよ、簡単に言ったら。そうだからもうその、でもコートが、まあ、言い訳になるけど、コートがやっぱり小さいからもう真ん中でミスし、そのパスミスしちゃうともうほんとゴール前のミドルで余裕で入るぐらいの距離になっちゃうから、まあいいや、とりあえずまあいいとして、いやー、めちゃくちゃうまかった本当に。でシュートの精度がめちゃくちゃ高かったんですよ。ダメだ本当。まあ何なんだ、まあカルチョの人なんですかね。カルチョの多分スタッフさんっぽい、なんか最初キーパーやりますって言ったら、いや僕最初やるんでどうぞって2番目にキーパーやったんですけど、めちゃくちゃうまかった。だからまあセミプロじゃないんだけど、なんか一応それでまあなんだろう、まあ、そういう特典あるんですか、そういう社員で一応他のに蹴れるみたいな。めちゃくちゃうまかった。参加してる人も全体的にもなんか上手い人しかいなかった本当に。とエンジョイでちょっとなんだろう、それビギナーの人もいた、何人かいたけど本当にめちゃくちゃうまかった。何なんだろう、どういう知り合いなの、その運営のスタッフさんの知り合いの人が何人か混じってるのか知らない。すごかった。
今日はちょっと調子が悪かった。ちょっと、すごい。それはもう、やっぱりしょうがないわ。いやでもやっぱりもうね、その、なんだろう、電力でやっても全然歯が立たないぐらい、だからみんな上手い人の中でやった方が全然面白い。もうみんな合理的だから、本当に。合理的だから、だから途中ちょっとね、凡ミス繰り返してパスが来なかったっていうのは、これは自分の責任として、それしょうがない。本当ね、本当にいや本当めっちゃレベル高かった。半端ないね。なんか、まあ左足でだけど、ずっとやりたい、自分がやりたいと思ってる練習、ひたすら練習してて、それをその人がゲームで何回もやって簡単に決めてた。すごい。